警察署地域課で白浜交番署長をしています中地と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それでは今回はどのような情報を発信してくださいますでしょうか。今回は子どもをインターネットの危険から守るためについて発信させてもらいます。インターネットには SNS ソーシャルネットワーキングサービスなどがあり、インターネット上で登録された利用者同士がコミュニケーションを取ることができるため、趣味や職業、住んでいる地域など共通する人同士のつながりが簡単にできます。例えば SNS には Facebook や Twitter、LINE、Instagram などがあります。はい、私も LINE や Facebook などをよく利用しております。インターネットの危険から子どもたちを守るために私たち大人は対策を取らなければいけませんね。はい、私たち大人にとってもスマートフォンやパソコンなどの電子機器は必需品ですが、今やスマートフォンなどの携帯電話は子どもたちにとっても必需品となっています。親御さんたちと連絡を取るために早いうちからお子さんに携帯電話を持たせているご家庭もあるかと思います。お子さんとの通信手段として持たせている携帯電話ですが、その携帯電話が原因で大切な子どもたちが犯罪被害に巻き込まれてしまうことがあります。全国のニュースでは子どもたちがインターネットによりいろいろな犯罪に巻き込まれていると報道がされていますよね。沖縄県ではこのようなニュースはあまり耳にしないんですが、沖縄県でもインターネットなどに絡む犯罪は発生しているんですか？はい、残念ながらここ沖縄でも犯罪は発生しています。全国的に実際に発生している犯罪被害についていくつかお話しします。ケース1つ目、 SNS などで知り合った趣味の合う女の子に誘われ待ち合わせをしたところ、実は相手は怖い男性で無理やり車に乗せられそうになった。ケース2つ目、落ち込んでいる時に SNS で親身に相談に乗ってくれる男性と知り合い、直接会いに行ったところ知らないところへ連れて行かれ監禁された。ケース3つ目、友人と海に行った写真を友人同士で共有しようとインターネットの写真投稿アプリなどに投稿したところ、その写真で個人が特定され付きまといを受けるようになった。ケース4つ目、パスワードもいらず無料でネットに接続できるフリー Wi-Fi のある場所を見つけ接続してネットを楽しんでいたところ、気づかないうちに個人情報を抜き取られてしまった。ケース5つ目、彼氏から裸の写真を送信するようお願いされ、断りきれずに送ってしまったら彼氏がその写真を知り合いに転送し、さらにネットで拡散されたなどがあります。今の5つのケースだけでも恐ろしいですね。今は世界中の人とインターネットでつながっている時代なので、本当都心だけではなく沖縄県のようなこの地方に住んでいてもこのような犯罪が身近に起こる可能性が十分ありますよね。その通りです。沖縄県内でもインターネットなどを利用して児童買春などの被害に遭う青少年は増加しており、県警が把握した被害者は平成27年は28人中中学生が8人、翌28年は35人中中学生が15人、平成29年には49人中中学生が23人と年々増加しています。沖縄でも子どもたちに被害が出ているんですね。平成27年は28人、翌年は35人、さらに翌年は49人ということで、子どもたちが SNS に絡む被害に遭わないために、私たち大人が子どもたちを守ってあげなければいけないですね。でも子どもたちを守るために、私たち大人はどのような対策を取ることができますか？子どもたちをインターネットの危険から守るために大切なことは、フィルタリングの設定と家庭でのルール作りです。まずフィルタリングについてお話しします。フィルタリングとは有害なサービス、コンテンツをブロックし、無害なサイトのみを閲覧させる仕組みです。
有害なサイトにはアダルトサイト、犯罪、薬物情報などがありますが、フィルタリング機能を事前から設定しておくと、子どもたちがこのようなサイトを見る危険から回避することができます。子どもたちは大人に比べ判断能力が未熟です。どのサイトが危険であるか、 SNS でどこまで個人情報を公開してよいのかなど、しっかり判断できません。フィルタリングは他にも SNS の利用制限や利用時間の設定、例えば深夜の利用禁止などを設定することができます。やっぱりいくら親御さんが子どもに注意を払っていても、全てに目を離さずチェックすることはできませんが、できませんから、このフィルタリング設定という機能を使って子どもが危険に巻き込まれないようにすることは必要ですね。他にも子どもたちを SNS に絡む犯罪者から守るためには、犯罪被害からですね、犯罪被害から守るために家庭でのルール作りが大切とありましたが、例えばこう利用場所や時間を決めたりとか、利用状況を細かく親が確認することだったり、そういったことになりますか？はい、その通りです。利用場所や時間を決めるや利用状況を細かく親が確認するの他にも、充電は必ずリビングで行い、寝室では使用させない、食事の時は携帯電話などは触らせない、アプリを追加する時は内容を保護者へ説明して許可をもらう、携帯電話の連絡先や LINE に登録する友達について相手が誰かを保護者に報告させる、自分や友人の本名や住所など個人情報は絶対に書き込みをさせないなどがあります。携帯電話やパソコンの使い方についてはこのルール作りがなぜ必要なのかをお子さんが理解できるようにしっかり説明してあげなければいけませんね。他にも子どもたちが SNS などのインターネットを通じて被害に遭った過去のニュースについて、こんな事件があったんだよ、こういう場合はどうしたらよいと子どもに声をかけながら、問いかけながらですね、危険性について一緒に学ぶことも大切かもしれませんね。子どもの、安全を守る手段の一つとして持たせている携帯電話により、子どもたちが被害に遭わないようにしなければなりません。保護者の方は子どもたちでも理解できるようにしっかりと説明し、フィルタリングの設定と家庭でのルール作りをお願いします。ぜひお願いいたします。インターネットとかにですね、子どもたちにこういったルールを自分なんか作ってますよとかっていう、インターネットで見れる、またインターネットに関する知恵っていうんですか、そういうのもあったりするので、そういうのも参考にしながら作っていくといいかもしれないですね。はい、はい、ぜひインターネット自体が絶対見ちゃダメとかそういう感じのことではなくて、うまく利用して、でもやっぱ利用するのには難しい部分があるよっていうのを親もちゃんと理解して、子どもたちに教えられるように知識深めていけたらなと私も思いながら話をお伺いしました。本日はですね、子どもをインターネットの危険から守るためにについてお話ししていただきました。中西さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。